はい、皆さんどうもありがとうございました。いい50周年を迎えることができました。この勢いで来年も一つよろしくお願いいたします。それでは最後3本締めたいと思いますので、ご唱和のほどよろしくお願いいたします。お手を拝借。よーよっもう一丁どうもありがとう